涙で、あ、動画か、あ、やべ、あー、そう、あった新しい。せっかく今くしゃべってせっかく今くしゃべって言ってるドキドキしちゃった。あ、はい、もしもし。はい、いや。これからマジックします。まずはティッシュの端っこをこうやってねじるんですよ。そしたらね、長っ。どこまで入れるつもりで。はいね、鼻の中。はいね。どうして？楽しかった。待てねえ。だってあれでしょ。アンコールでしょ。知ってるか？めっちゃ見てるし。怖いだって俺のこと。ああ。お答え。